ジムからオフィス、ディナー、就寝まで一日のあらゆる場面でつけていられるバンドを作りたかった。あなたの Apple Watch が行くところならどこへでも一緒に行けるバンドです。このバンドのプロダクトマネージャーのハーヴェイ・ヒューナーバーグさんの言葉です。僕はこの言葉にこの製品の全てが詰まっているように感じます。ノマドが2年かけて開発した Apple Watch のストラトスバンドをご紹介していきたいと思います。今このバンド結構人気なようで、注文からだいたい2週間くらい到着にかかりますね。僕も実際そのくらいでした。実際これだけ待ってよかったなというふうに思える製品でしたし、本当に気に入っているんですが、まずはこの製品の概要からご紹介していきたいと思います。ノマドは割と僕の好きな、スマホアクセサリーのメーカーなんですけど、一番気に入っているのでいうとこれですね。マグネティックレザーバッグ、スマホの背面にレザーだけ貼るやつです。とかくただただ便利を追求しがちなこういうスマホアクセサリーなんですけど、それだけではない結構ね感情的に好きになるようなプロダクトを多数展開しているように、個人的には思っています。で、そんなノマドが出した新しい Apple Watch バンドがこのストラトスバンドなんです。まずはこのデザインですよね。特徴的だと思います。チタンがベースで、遠目に見ると金属製の一般的なリンクウォッチというかね、帯が連なっているような形の腕時計に見えるんですが、近くで見るとこのオレンジですよ。差し色としてすごく効いていますよね。バンド全体がカラーになっているのもそれはそれでいいんですけど、でも僕はやっぱりこのくらい差し色はさりげない方が好きです。腕時計単体で見た時にもしっくりきますし、品格を保ってくれているような感じがあります。チタンなので軽量性、耐久性に関してはもう言わずもがなですよね。そしてカラーは、まずこの金属部分に関してはウォッチと同じカラー2色が展開されています。シルバーのナチュラルと、ブラックのカーバイドというカラーですね。この2つで、ここの間の差し色に当たるような部分は全部で3色が展開されていて、この僕が使っているのはウルトラオレンジというカラー、鮮やかなオレンジ色なんですが、その他にもう1色蛍光っぽいのでいうとこのウォルトという、イエロー系のカラーですね。そして、ブラックの比較的おとなしめのカラー、差し色はこの3色展開で、ナチュラルとブラックそれぞれに差し色3つが選べるので、合計6種類が展開されているような形です。シックに単色で、例えばブラック×ブラックで決めてもいいと思いますし、僕みたいに差し色楽しむのもいいと思います。ブラックと蛍光イエローとか結構映えるんじゃないですかね。なかなかかっこよさそう。僕もねオレンジとイエロー悩んだんですよ。結構悩んだ末にオレンジにしました。理由はシンプルに気に入ったからですね。今時もね結構オレンジってファッションからインテリアからもうガジェットに来てるくらいまで定番の差し色になってますよね。なのでちょっとそこにお気に入った感じです。蛍光イエローを日常的につけられるか不安になったっていうのはあります。でこれそれぞれの素材についてなんですが、先ほど話した通り金属の部分はチタンです。ダイヤモンドライクカーボンコーティングというね、なかなか物騒な名前ですけど、これによって傷や汚れにも強くなっているので、本当に気兼ねなく日常的に使えるようになりましたね。この差し色に当たる部分は実は裏側から見てみるとこんな感じ、ラバー系の素材ですね。 FMK フッ素ゴムフルオロエラストマーという素材を使われているそうで、金属とラバーのコンビネーションっていうのがかなり真新しいような印象につながっています。ラバー素材なので耐久性、軽量性、柔軟性に優れています。単に金属のものに比べてより体にフィットする感じがあるんですね。手首の動きに沿ってくれる感じがあるので、それこそApple Watch Ultraをつけて少しアクティビティに出かけるような場合でもかなりね使いやすいようなバンドになっています。まだまだポイントはありまして、ここの留め具ですね、マグネット式になっています。さっと簡単に外れて磁石によってしっかりと本当に軽い動きで止まるんですね。数日使って慣れれば簡単に片手で脱着することができるようになっています。よくある金属のバックルだと肌に当たって痛いみたいなのがあると思うんですよ、止める時に。ただマグネットなのでそういった突起部がこの手首側に露出してこないというのも大きな魅力です。ただこういったリンク式のベルトとなるとサイズ調整を事前にしておく必要があるんですね。なので芯としてそんなに多くはないと思うんですが、その場でサイズ調節みたいなのはちょっと難しいと思います。とはいえ、そういったリンク式の腕時計って本当に腕時計屋さんに行かないとサイズ交換ができないものとかも結構あるんですけど、
このアップルウォッチに関してはこのサイズ調節用のキットも付属していて、自分で調節することもできますし、結構簡単です。これもねまたスプリングとかマグネットを駆使してかなり楽にできるようになっているんですね。ここら辺はなんかこうガジェットっぽさっていうんですかね、ギミック感があって僕は楽しかったです。サイズ調節にあたってコマ1つ分ずつもちろん減らしたり増やしたりできるんですが、 0.5 個分みたいなこうハーフリンクも付属していて、手首の太さに合わせてかなり細かく、調節できるようになっています。本体重量は約 52g、これを軽いと取るか重いと取るかは実際につけてみないと分かんないと思うんですが、金属製の腕時計として、僕は普通くらいかなと思いました。チタンなので、それこそステンレス製のものとかだと全然2倍くらいの重さになってくることもあるので、アクティビティをする上でもそんなに違和感のない許容できるレベルの重さかなと思います。値段は2万円後半くらいですね。安くはないんですが、ただコスパという面では十分優れている部類だと思います。何よりもやっぱりその魅力は最初に話した通りで、どんなシーンもこれ1個のバンドで対応できるという点なんですね。アクティビティ、ドレス、あとは、寝てる時につけたいっていう時にも金属をこうずっとつけていることによるちょっとした疲れというんですかねとか、逆にカジュアルすぎてシーンを選ぶみたいなこともないので、これ1個でいいそう思えば全然高くはないかなと思います。で、僕はこの Apple Watch Ultra 1年使い続けています。なんだかんだめちゃくちゃ気に入っているんですが、この1年間を一緒に歩き続けた巻き続けたバンドがあります。それが過去にもいろんな動画で僕は紹介しているんですが、このアップル純正のチタニウムミラネーゼループという、バンドですね。これは去年 Apple Watch Ultra 向けとして発売された、金属バンドなんですが、僕は結構このバンドありきで Apple Watch Ultra を買ったというのもあるんですね。というのもこのバンドもこの新しいストラトスバンドと同じように、ビジネスからアクティビティまでいろんなシーンで使えるというような特徴があるんです。金属のメッシュなので見た目は比較的ドレッシーですよね。そこそこのシーンまで対応できるように思います。それに加えてこれダイバーズウォッチのバンドがモデルになっているということもあって、海の中とか水の中でも使えるバンドになってるんですね。これすなわち汗をかくようなアクティビティでも全然対応できると。レザーで運動すると、やっぱり限界を感じるんですが、これなら十分対応できるかなというところで購入しました。Apple Watch のバンドの付け替えってね、意外と面倒なんですよ。日常的にやれるもんじゃないなと思うので、これ1個でずっと済ませられてきたというのが僕がウルトラを気に入っていた理由です。チタニウムミラネーゼループとの大きな違いは、やっぱりこれはドレスアイテムをアクティビティでも使えますよというようなバンドなんです。フォーマルなシーンにはこのチタニウムミラネーゼループの方が合うんですが、運動着に合わせるんだったら絶対こっちの方が合うんですよ。やっぱりね、こっちのミラネーゼは浮くんですよね、どうしても。やっぱりこのオレンジとか、あとはそのラバー素材っていうのが程よいカジュアル感というかにつながっているかなと思います。あと細かいこの違いを述べていくと、このストラトスバンドの方は着脱楽ですね。こっちの方が、さっき話したマグネット構造がかなり、便利かなと思います。あとストラトスバンドの方が、バンド単体で言うと若干安いですね。一方でこのチタニウムミラネーゼループに関しては、メッシュなので通気性はいいです。どちらも汗をかいても全然問題ないんですけど、それこそハードなスポーツ、有酸素運動とかして本当に大量に汗をかいた時に、このミラネーゼループの方が水分が少しだけ早く出ていく感覚はあります。誤差っちゃ誤差。あとこっちは手首の太さに合わせて無段階で調節ができるし、特に器具もいらないので、そんなにね太さ変えることないんですけど、誰かにちょっと貸してあげたりだとか、あとはちょっときつくなったみたいなタイミングでさっと細かく変えられるというのは魅力になるかもしれません。本当にどちらも誤差なんですよ。結構ここまでねもう好みの問題だなと思うものはないです。どちらの雰囲気がいいか、自分がつけるシーンがどちらの方が多いかっていうのを中心に選ぶのがいいかなと思います。このストラトスバンドを、競合する製品みたいな同時に検討したくなる製品がないんですよ。唯一無二の製品で、強いて言うならこのチタニウムミラネーゼループなんですけど、スペック的な話で見た目も全然違いますしね。この洗練されたようなチタンの印象とアクティブな雰囲気で、かつ差し色としても機能するこのラバー素材、このコンビネーションって本当に唯一無二で、
実際こちらに関してはノマドのブログでもですね、この全てのシーンに対応できるバンドが欲しかったんだというふうに言っています。この開発の経緯からして、既存のバンドとはまた一線を画すような存在なんだろうなと思います。そんな中で僕がこうちょっとね特別にこのバンドに思いがあるのはその斬新さですね。特にこのデザイン性、外観の部分については、Apple Watch のバンドって本当にマンネリというかね、あんまり新しいものはもう出てきてなかったんですよ、ここ数年。そんな中で、素材を組み合わせてシーンを広げるという、このバンドの存在意義みたいなものはね、Apple Watch バンドの中でもすごくいい刺激というんですかね、影響があるんじゃないかなと思います。言われるまではみんなそんなに欲してなかったかもしれないんだけど、一回見るとすごく欲しくなる、そんな魅力が詰まったこのバンドかなと思います。本当にやりたいことを追求していった理想の形なんだろうなと思いますし、その分のクオリティの高さは本当にあるなと思います。で、僕ノマドのメールマガジンに登録しているんですけど、ある日送られてきた内容に、実はこの2年間の開発の間にサプライヤーに情報を引き抜かれて、で模造品みたいなものが先に出てしまったと、そんな事件があったそうなんですね。とはいえそれでも自分たちが質を追求して出す意義があるというふうに信じて、やりきった結果だと思うので、ストーリーというかのところにもちょっと心を打たれて、ある種応援みたいな気持ちもありながら購入をしました。ぜひ皆さん気になったら概要欄の方から飛んでみてください。もうだいぶ僕ノマド推しになってきてますねiPhone といい Apple Watch といい、本当に優れたプロダクトを出してくれるブランドだと思っているので、これからもねいろいろと期待しながら製品を楽しみに待っていようと思います。Apple Watchバンド皆さんも楽しんでください。では。